石神チャンネル。今回は東京都のグルメ動画です。住所非公開で明治神宮球場周辺にあるという情報だけが公開されている寿司テイラーにて120分制おかわり無料のカウンター寿司を堪能してきました。よろしければ最後までご覧ください。なお動画の内容は個人的な解釈を含めていることもあるのでご了承ください。ということでお店に入って着席するとお通しが運ばれてきました。ナッパのおひたしと揚げ物です。寿司テーラーさんには2回お邪魔しましたが、お通しの中身は毎回違いました。何が出てくるかちょっとした楽しみですね。お通しとともに提供されるのが味噌汁です。この味噌汁ががっつり魚介だしが効いていて美味しかったです。お通しの揚げ物で満たされた口の中を見事にリセットしてくれて寿司モードの口に変えてくれました。ちなみにドリンク飲み放題もあるのでぜひ。ここからお寿司の提供が始まります。まずはサーモンからいただきます。大きめのネタに少し小ぶりのシャリ、シャリは赤酢でしょうかね。脂がしっかり乗っているサーモンは肉厚で食べ応えがありました。握りと巻物を合わせて10種類以上のお寿司が提供され、その後おかわりタイムになります。お次はカンパチ炙り。少し皮を残した状態に切られたカンパチをバーナーで炙りたてのものをいただきます。これまた肉厚に切られていて歯ごたえのある食感が楽しいです。春から夏が旬と言われているカンパチ、炙られた皮の香ばしさと身から出る旨味が合わさって濃厚でした。続いては赤エビの漬けです。お値打ちだけど満足感のあるイメージの赤エビが醤油ベースのタレの漬けで登場。赤エビ特有のねっとりとした舌触りがたまりません。プリッとした歯ごたえの後からやってくる濃厚な甘みと漬けだれの風味が癖になります。ここで初の貝のターン、つぶ貝の登場です。つぶ貝というのは通称でエゾバイかエゾボラ属の貝の総称らしく20種類以上あるとか。歯ごたえのあるコリコリとした食感が楽しいですよね。あまり強すぎない磯の香りと噛んだ瞬間に感じる貝独特の甘みがいい感じ。どんどんいきますよ。次のネタも貝になります。ホタテ炙りです。貝類はあまり食べなくてもホタテの貝柱はよく食べるという方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。炙られたおかげでホタテの香りが際立ち、そこに香ばしさがプラスされ食欲をそそります。プリプリ食感とともにホタテの甘みが口いっぱいに広がります。貝のターンが終わりまして、お次の寿司ネタはカジキの漬けです。カジキマグロのことかなと思ってましたが、カジキマグロという魚は存在しないんですね。また一つ勉強になりました。マグロと違って薄ピンク色をしているカジキ、その漬けを食べるのは初めてかもです。漬けによって癖がなく淡白な味に旨味が加わっているように感じました。こちらは金目鯛炙りになります。静岡県出身の私、子供の頃から郷土料理の一つである金目の煮付けに慣れ親しんできました。ただ金目鯛の刺身はほとんど食べたことがないので楽しみ。白身はもちろんですが、皮に美味しさが詰まっている金目鯛、表面が炙られ旨味が溶け出し濃厚でとろけます。初めて食べるカスゴスジメ。そもそもカスゴって何だろう。カスゴはタイの子供のことだとその場で職人さんが教えてくださいました。カスゴは酢で締める他に昆布で締める食べ方もあるみたいです。タイのお寿司の酸っぱい感じかなとイメージしていたのですが、実際は光り物のスジメに近かったです。柔らか食感にびっくりしました。待ってました、大好きなマグロのターン。こちらはマグロ赤身になります。大きく切られた美しい赤身がまるっとシャリを包んでいて存分にマグロを味わえます。寿司テイラーさんはマグロの仕入れを頑張っているようなので、私も頑張っておかわりしたいと思います。もっちり食感で水っぽさも全然なく美味しいです。続いてマグロの中トロ来ました。こちらも赤身と同じくシャリが見えなくなるくらいの大きさです。厚さもありますよね。私単純なので食べる前におかわりを決めてました。
この宝石のような輝き、食べるのがもったいないですが、もちろん食べちゃいます。はい、美味しいです。旨味が油とともに溶け出しました。ここで巻物の登場です。トロタクになります。マグロのトロの部分と細く切られたたくあんの海苔巻き、そろそろ海苔が恋しいと感じていたタイミングでした。滑らかな舌触りのトロとコリコリ食感のたくあんが天こじのようないいタッグなんですよ。天こじ好きな方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ここからはおかわりタイムになります。どの種類の寿司をいくつ食べたいのかを自分のお腹と相談して決めるスタイル。職人さんが本日握ってくれた寿司を1種類ずつ希望の個数を聞いてくるので、それに応えてオーダー完了です。ここで注意しなければいけないのが、おかわりは1回のみで、一度に各種類の希望個数を聞かれるので、おかわりタイムの前に決め打ちをおすすめします。私はスマホのメモ帳にマグロ赤身4、中トロ5みたいな感じでメモしておかわりタイムに臨みました。ということで、ついにマグロおかわりのターンです。サーモン2貫、赤エビの漬け2貫、ホタテ炙り1貫、金目鯛炙り2貫、カスゴスジメ2貫、計9貫おかわり。そこに一連のコースで食べた15貫を加え、全部で合計24貫食べたことになりますが、その状態でマグロ赤身4貫と中トロ5貫もペロリといけちゃいました。ここまで33貫、まだだ、まだ終わらんよ。ここで念願のウニとご対面。そうなんです、ウニはおかわりの段階になって初めて注文できるんです。ちなみにウニは個数制限がありました。ですので他のネタよりもついつい時間をかけてじっくり味わっちゃいました。ウニは3貫注文することができました。軍艦からこぼれ落ちそうなくらいウニが乗っています。パリッとして磯の風味感じる海苔と甘くて濃厚でとろりとしたウニのコンビネーションがたまりません。以上でおかわりタイムが終了です。最後のウニ3貫を含めて全部で36貫食べることができました。ごちそうさまです。ちなみに別の日にお伺いした時は一部メニューが違っていましたので、そちらの寿司のみを軽く紹介したいと思います。歯ごたえがあって淡白で癖が少ないスズキ、分厚く大ぶりに切られ旨味がしっかり感じられるしめ鯖、サーモンやホタテなど海鮮がシャリよりも多い海鮮巻き、ふわっとして柔らかく炙りで旨味あふれ出るサワラ炙り、程よく脂が乗って歯ごたえが心地よいカンパチ、食べ過ぎるとお尻から油が出るとささやかれる油坊主。ということで今回の動画は以上になります。今回の動画が面白かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。